今回はバビーメタルについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。バビーメタルって、知ってるよな？メタルとアイドルが融合した、異色のユニットだぜ。もちろん知ってるわ。激しい音楽と、キレッキレのダンスが印象的よね。そうだな、激しい音楽と、キレッキレのダンスが、世界中のファンを魅了してきたんだぜ。でも、バビーメタルって、実は解散しちゃったんだよな。え？解散したの？なんで？いつ解散したの？2023年に解散を発表したんだぜ。理由は、メンバーの脱退と、活動休止が重なったって話だ。脱退？活動休止？まさか、メンバー間に何かあったの？詳しい理由は、公表されていないんだぜ。でも、いろいろな憶測が飛び交ってるんだよな。憶測？どんな憶測なの？例えば、メンバー間の格盛りとか、活動疲れとか、事務所とのトラブルとか、いろいろ言われてるんだぜ。そうなんだ。なんか、悲しいわね。せっかく人気が出てきたのに。でも、解散したからといって、バビーメタルが消滅したわけじゃないんだぜ。実は、2023年に再結成を果たしてるんだ。再結成？よかったわね。でも、どうして解散したのに、また再結成したの？理由は、明確には発表されていないんだぜ。でも、ファンからの熱い再結成の要望とか、メンバー自身の再挑戦への意欲とか、いろいろな理由が考えられるんじゃないかな。そうか、やっぱり、バブメタルは、たくさんの人に愛されてるんだね。そうだな、バビーメタルは、日本だけでなく、世界中から愛されてるんだぜ。特に海外では、メタルファンだけでなく、アイドルファンからも支持されてるんだ。そうなんだ。世界中で愛されてるなんて、すごいわね。そうなんだぜ、バビーメタルは、世界を舞台に活躍する、日本の誇るべきユニットなんだぜ。やっぱり、バブメタルって、すごいわね。そうだな、これからも、バビーメタルの活躍に期待したいぜ。私も、これからも応援していくわ。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。今回はバビーメタルについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。バビーメタルって、巷じゃアイドルメタルとか、メタルアイドルとか呼ばれてるけど、実際は全然違うんだぜ。え、そうなのね。じゃあ、一体何なの？バビーメタルは、アイドルとメタルという、一見対照的な要素を融合させた、まさに異端児的な存在なんだ。なるほど。でも、具体的には、どんなところが違うの？まず、バビーメタルはアイドル要素を前面に出してるわけじゃないんだ。各科に、メンバーは可愛いし、パフォーマンスもアイドルっぽいけど、音楽は本格的なメタルなんだぜ。確かに、ライブ映像とか見ると、メタルっぽい音楽だよね。そうなんだ。バビーメタルは、メタルという音楽ジャンルを土台に、アイドル的な要素を取り入れているって考え方が正しいんだ。じゃあ、アイドルとメタルの融合って、どういうことなの？バビーメタルは、アイドル的な要素を、メタルという音楽ジャンルにうまく組み込んでいるんだ。例えば、キャッチーなメロディーや、ダンスパフォーマンス、そして、メンバーの可愛らしさ、こういった要素が、メタルという音楽に新しい魅力を与えているんだ。なるほど。だから、バブメタルは、アイドルだけじゃないし、メタルだけでもないってわけね。その通りだ。バビーメタルは、アイドルとメタルという、一見対照的な要素を、絶妙なバランスで融合させた、新しい音楽ジャンルを確立したと言えるんだ。なんか、難しい話だけど、よくわかったわ。ありがとう。どういたしまして。バビーメタルは、音楽の枠を超えて、世界中のファンを魅了する、まさに唯一無二の存在なんだぜ。本当に、すごいグループよね。ところで、バビーメタルは最近、活動を休止してるみたいだな。そうなのよね。ネットでは、解散説とか、不仲説とか、いろいろ言われているみたいだけど。ああ、そういう噂はよく聞くけど、実際は何もわかってないんだぜ。メンバーも、詳しいことは何も語ってないし、真相は闇の中だ。でも、活動休止って、やっぱり寂しいわね。そうだな。
バディメタルの復活を期待してるファンも多いだろうけど、今は、メンバーそれぞれの活動を尊重して、今後の展開を見守るしかないんだぜ。今後の展開が楽しみね。そうだ、バディメタルの未来に期待しようぜ。うん。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。今回はバディメタルについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。バディメタルって、アイドルかと思ってるやついるよな？実はそうじゃねえんだぜ。そうなのね。アイドルじゃないの？そうじゃねえんだ。バディメタルは、メタルとアイドルを融合させた新しいジャンルなんだぜ。メタルのヘグいなサウンドとアイドルのキュートな要素が組み合わさって、独特の世界観を作り上げてるんだ。へえ、そうなんだ。メタルとアイドルって、意外な組み合わせね。意外だろ？でもそれがバディメタルの魅力なんだぜ。しかも、単にアイドルの曲をメタルアレンジしただけじゃないんだ。楽曲もパフォーマンスも、かなり本格的なメタルなんだぜ。そうなんだ。本格的なメタルなのね。じゃあ、アイドル要素は何なの？アイドル要素は、パフォーマンスや衣装、楽曲のテーマとかかな。メタルだけど、アイドルっぽくキュートな部分も残してるんだよな。なるほど。だから、バブメタルは、メタルとアイドルの融合っていうのね。でも、メタルとアイドルって、全然違うイメージなのに、どうして融合できたの？それは、バディメタルのメンバーが、メタルへの情熱と、アイドルとしての魅力を兼ね備えてるからだろうな。メンバーは、小さい頃からメタルに憧れてて、それをアイドルとして表現したいって強い気持ちを持ってるんだよ。そうなんだ。メンバーの強い気持ちが、バブメタルを生み出したのね。すごいわ。そうだろう？メンバーの熱意と才能が、バディメタルを唯一無二の存在にしたんだぜ。でも、メタルって、ちょっとハードなイメージがあるわよね。アイドル好きの人も、抵抗があるかもしれないわ。確かに、メタルってハードなイメージがあるよな。でも、バディメタルは、メタル初心者でも楽しめるように、キャッチーなメロディーや、可愛らしいパフォーマンスを取り入れてるんだぜ。アイドル好きの人も、きっと楽しめると思うぞ。そうか、メタル初心者でも楽しめるんだ。安心したわ。私も、一度見てみたいわ。見てくれよ、きっとハマると思うぜ。ありがとう。ぜひ見てみるわ。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。今回はバディメタルの真相について解説するぜ。よろしくお願いするわ。バディメタルって、今や世界的に有名なバンドだよな。そうよね。私も大好きで、よく聞いてるわ。でも、実はバディメタルには、いろんな謎が隠されてるんだぜ。そうなのね。例えば、バディメタルの楽曲には、暗号が隠されてるって噂があるんだ。暗号？そう、歌詞や曲の中に、特定の数字や記号が隠されてて、それを解読すると、新たなメッセージが浮かび上がってくるって話なんだ。それはすごいわね。他にも、バディメタルのメンバーの過去や、バンドの活動について、いろんな噂があるんだぜ。具体的には、どんな噂があるの？例えば、メンバー同士の不仲説とか、解散説とか、いろんな噂があるんだ。そんな。でも、実際には真相はよくわからないんだ。やっぱりそうよね。でも、一つだけ書くかなのは、バディメタルは、ただのアイドルバンドではないってことだ。どういうこと？バディメタルは、音楽を通して、メッセージを伝えているんだぜ。メッセージ？例えば、バディメタルの楽曲には、社会へのや、人間の心の闇など、いろんなテーマが込められているんだ。それは知らなかったわ。だから、バディメタルは、単に音楽を聴くだけじゃなく、歌詞や音楽からメッセージを読み取ることも重要なんだ。なるほど。バディメタルの真実は、まだまだ謎に包まれているんだぜ。もっと深く知りたいわ。これからも、いろんな情報を探して、真相に迫っていこうぜ。わかったわ。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。霊夢、バディメタル、コバメタル、中元鈴香織、ヤングブラッド、ユングブルッド、マイク、トラブル、脱退、復活、プロデュース、舞台裏、真相、伝説、ベビメタ。今回はバディメタルのプロデュースについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。
バビーメタルのプロデュースって、実はコバメタルがかなり深く関わってるんだぜ。え、そうなのね。うん、コバメタルはバビーメタルの音楽性とかコンセプトを形作る上で重要な役割を担ってるんだ。具体的に、どんなことを？例えば、楽曲の選定やアレンジ、ライブ演出のアイデア出しとか、かなり幅広いんだぜ。そうなんだ。コバメタルはメタルへの造形が深いし、音楽的なセンスも抜群なんだぜ。コバメタルって、メタル好きなのね。かなり好きみたいだぜ。昔っからメタルにどっぷり使ってきたらしいし、バビーメタルの楽曲もメタル的な要素がかなり強いんだよな。へえ、だから、バブメタルは、メタルとアイドルが融合したような音楽になったのね。そういうことだぜ。コバメタルのメタルへの知識と情熱がバビーメタルの音楽性を作ってきたんだ。コバメタルってすごいわね。コバメタルは、バビーメタルの音楽的なアイデンティティを獲得する上で欠かせない存在なんだぜ。コバメタルがいないバブメタルは考えられないわね。確かに、コバメタルがバビーメタルの音楽にどれだけの影響を与えてきたか、改めてわかるよな。バブメタルの音楽を聴く楽しみが増えたわ。他にもバビーメタルには面白い裏話があるぜ。何かしら？バビーメタルのライブでは、時々マイクトラブルが起こるんだが、それでもメンバーは冷静に対応するんだぜ。そうなのね。例えば、中元鈴香織さんがマイクなしで歌い続けたこともあるんだぜ。え、マイクがないのに？うん、しかも、笑顔で歌い続けるんだぜ。プロ根性を感じたよな。すごいわね。あの時、会場は一瞬静まり返って、次に来たのが大きな拍手だったんだぜ。観客も感動したのね。バビーメタルは、どんなトラブルにも対応できる、まさにプロ中のプロなんだぜ。頼もしいわね。バビーメタルは、メンバーの努力とコバメタルの力によって、今の成功をつかみ取ったんだぜ。バブメタルって、本当にすごいわね。バビーメタルは、今後も新しい伝説を作り続けると思うぜ。期待しているわ。解説はここまでだぜ。ご視聴、ありがとうございました。今回はバビーメタルについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。バビーメタルって、知ってるよな？もちろん。ヘビメタアイドルとして、世界的に有名よね。そうだな。でも、バビーメタルには、いろんな噂が流れてるんだぜ。噂？どんな噂なの？例えば、ゆいメタルの病気とか、不登校とか、永眠説とか。そんな噂が？まず、ゆいメタルの病気についてだが、これはデマだぜ。デマなの？本当？そうなんだ。ゆいメタルは、病気で活動休止したわけじゃないんだ。じゃあ、なぜ活動を休止したの？これは、ゆいメタル自身の体調不良によるものだぜ。体調不良？具体的な理由は明かされていないけど、おそらく、過労とか、精神的なストレスとか、いろんな要因が重なったんじゃないかな。そうか。次に、不登校の噂についてだ。不登校？これもデマだぜ。本当？ゆいメタルは、不登校になったことはないんだ。じゃあ、なぜ、そんな噂が流れたの？これは、ゆいメタルが活動休止中に学校に通っていないという情報が流れたことから生まれた噂なんだ。そうだったのか。実際には、ゆいメタルは、学校に通っていなくても、自宅学習など、別の方法で学んでいたんだ。それは良かったわね。そして、最後は、永眠説だ。永眠って？これは、ゆいメタルが亡くなったという噂だぜ。これもデマだぜ。本当？ゆいメタルは、今も元気に生きているんだ。よかった。ただ、ゆいメタルは、活動を休止しているため、最近はメディアへの露出が減っているんだ。そうか。そのため、永眠説のような噂が流れてしまうんだ。なるほど。でも、心配する必要はないぜ。そうよね。ゆいメタルは、今も元気に生きているんだ。それはよかったわ。解説はここまでだぜ。ご視聴、ありがとうございました。今回はバビーメタルが欧米でなぜ大ヒットしたのかについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。バビーメタルって、アイドルとヘビメタっていう、一見すると全く違うものが融合したグループなんだぜ。確かに、アイドルなのに、激しい音楽を演奏しているわよね。そう、それがバビーメタルの魅力の一つなんだ。アイドルらしい可愛らしさと、
ヘビメタの力強さを兼ね備えているところが、海外の人たちの心を掴んだんだぜ。へえ、そうなのね。でも、アイドルとヘビメタって、全然違うものなのに、どうやって融合させたのかしら？そこにバディメタルの凄さがあるんだぜ。音楽的には、ヘビメタの要素をしっかりと取り入れつつ、アイドルらしいキャッチーさも残しているんだ。具体的に、どんな音楽的な要素があるのかしら？例えば、ヘビメタによく使われるギターリフやドラムソロを、アイドルソングに合わせたテンポで演奏したり、ヘビメタの要素を取り入れつつも、メロディーラインはキャッチーに仕上げたりしているんだぜ。なるほど、そういうことね。でも、それだけじゃ、海外の人たちを納得させるのは、難しい気がするわ。それだけじゃないんだぜ。バディメタルは、音楽だけでなく、パフォーマンスも重要な要素なんだ。パフォーマンス？どういうこと？バディメタルは、ヘビメタの要素を取り入れた激しいダンスを披露したり、ステージ演出に力を入れたりすることで、観客を魅了しているんだぜ。ステージ演出も重要なのね。どんな演出があるのかしら？例えば、炎や煙を使った演出、巨大なスクリーンを使った映像演出、そして、何よりも重要なのが、メンバーのパフォーマンス力なんだぜ。メンバーのパフォーマンス力？具体的に、どんなパフォーマンスをするの？メンバーは、激しいダンスを踊りながら、表情や仕草で感情を表現したり、観客と一体になるようなパフォーマンスをしたりしているんだぜ。なるほど。そうすることで、観客を魅了するわけね。そうなんだぜ。バディメタルは、音楽とパフォーマンス、そして、アイドルとしての魅力を融合することで、海外の人たちを魅了しているんだ。そうだったのね。よくわかりましたわ。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。今回はバディメタルの真実について解説するぜ。よろしくお願いするわ。バディメタルって、アイドルとメタルを融合させたユニットだよな。そうね。独特な世界観が魅力よね。でもさ、なんでバディメタルはあんなに人気があるんだ？確かに、海外でも人気よね。理由が知りたいわ。バディメタルの人気の理由はいくつかあるんだ。具体的に教えてくれる？まず、メタルというジャンルの意外性。アイドルがメタルを演奏するって、今までなかっただろう？確かに、新鮮よね。それに、メタル特有の激しいサウンドと、アイドルの可愛らしさのギャップが、中毒性があるんだ。なるほど。確かに、激しい音楽と、可愛らしいパフォーマンスの組み合わせは、魅力的よね。そして、バディメタルには、独特の世界観があるんだぜ。どういうこと？バディメタルの世界観は、日本の伝統文化と西洋のメタル文化が融合した、独特な世界観なんだ。日本の伝統文化とメタル文化の融合、確かに、バブメタルの衣装やパフォーマンスには、日本の伝統文化を感じられるわね。それに、バディメタルの楽曲は、日本の伝統的な音楽要素を取り入れた、新しいメタルサウンドなんだ。そうなのかしら？例えば、バディメタルの代表曲である、ロアット・オフ・レシスタンセ、は、日本の伝統的な音楽要素を取り入れた、力強い楽曲なんだ。聞いてみるわ。さらに、バディメタルは、世界中のメタルファンを魅了する、高い演奏技術も持ち合わせている。そうなのね。バディメタルのメンバーは、全員が実力派のミュージシャンなんだ。すごい。そして、バディメタルは、世界中の音楽ファンを魅了する、魅力的なパフォーマンスも披露している。確かに、バブメタルのパフォーマンスは、エネルギーに満ち溢れていて、見ている人を魅了するわね。バディメタルは、まさに、アイドルとメタルの融合という、新しい音楽ジャンルを切り開いた、革新的なユニットなんだぜ。なるほどね。バディメタルの成功には、多くの要因が重なっているんだ。いろいろ教えてくれて、ありがとうね。どういたしまして。バディメタルの魅力を理解できたかな？うん、よくわかったわ。ありがとうね。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。今回はバディメタルについて解説するぜ。よろしくお願いするわ。バディメタルって知ってるよな？もちろんよ。あの、狐のをかぶったアイドルグループよね。そうだな。でも、あの狐の、実はただの飾りじゃないんだぜ。え、
そうなのね。何か意味があるの？バビーメタルは、メタルと日本の伝統文化を融合させたアイドルグループだ。キツネは、日本の伝統文化において、神聖な生き物として扱われているんだ。へえ、そうだったのね。知らなかったわ。だから、キツネのは、単なる飾りじゃなく、バビーメタルのコンセプトを表す重要なシンボルなんだぜ。なるほどね。だから、あの独特な衣装も、神聖なイメージを表現してるのかしら？その通りだ。バビーメタルの衣装は、日本の伝統的な衣装を参考にデザインされている。例えば、スメタルの衣装は、巫女の衣装をイメージしているんだ。そうか。だから、あの、赤い色が印象的だったのね。他にも、ユイメタルの衣装は、狐の顔をあしらっていたり、モアメタルの衣装は、日本の伝統的な文様をモチーフにしていたりするんだ。細かい部分にまでこだわりがあるんだよな。すごいわね。バブメタルって、見た目だけじゃなく、中身も深いんですね。まさに、見た目も中身も、日本文化とメタルの融合が完璧に表現されているのが、バビーメタルなんだ。改めて、バブメタルって、すごいグループだわ。そうだろう？メタル好きも、アイドル好きも、みんな楽しめるグループだよな。確かに、いろんな人に愛されてるわよね。そして、バビーメタルの音楽は、メタルをベースにしながらも、独自のサウンドを作り上げているんだ。ヘブイメタルでありながら、キャッチーでポップな要素も取り入れているから、誰でも聴きやすいんだよな。確かに、あの激しいサウンドは、メタルっぽいけど、メロディーが覚えやすいから、ついつい口ずさんでしまうわ。そうだな。バビーメタルは、メタルのヘブイなサウンドと、キャッチーなメロディーを融合させることで、新しい音楽を生み出したんだぜ。新しい音楽、素敵だわ。バビーメタルは、メタルと日本の伝統文化を融合させることで、世界中の人々に愛されるアイドルグループになったんだ。その背景には、深い意味とこだわりがあるんだよな。なるほどね。バブメタル、ますます好きになったわ。これからも、バビーメタルの活躍に期待してるぜ。私も、これからも応援していくわ。解説はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。